室外機を叩くと煙突の噴煙みたいに灰色の埃が一気に舞い上がる。これは長年掃除されず放置された室外機の映像だ。外見はまだ新品同様に見えても、中では何年も積もった埃が壁のように固まり、空気の流れを塞ぎ、冷えが弱まり、電気代までもがじわじわ上がっていく。やがてモーターはうなるような音を立て、その負荷が続けば内部温度は急上昇し、最悪の場合は心臓部のコンプレッサーが焼き切れる。だから作業員は外装を外し、高圧水で奥まで徹底的に洗い流し、固まった汚れを削ぎ落としてようやく正常に戻す。猛暑が続くこの夏、あなたの家のエアコンは本当に大丈夫？